マンだったんですか、はい、銀行に入るキャラに見えないんで、うん、そもそもなんで銀行入ったのか、なんとも立派なビルですね、きっとすごくいい会社なんでしょうどこかわかんないですけど、ね、部長とかも本当は止めないといけない立場なんだけど、うん、お前だったら何かやってくると思うから頑張ってこい、めっちゃ応援される、いや僕も怒られるかなと思いながら挨拶に行ったら、上司とかがわかった、もう後の仕事は全部引き取るから、うん、で急いで選挙の準備しろっつって、自分が秋田市に戻って長になれたのも金融としての経験、銀行員としてのキャリアがなかったら絶対になかったです、感謝しかない。8月7日 YouTube チャンネルリハックで石丸氏のルーツについての話が展開されました。この企画はリハックの高橋とゲストの後藤氏が石丸氏へ金融に関する質問をしていくものでしたが、今回のタイトルはなぜ銀行をまさかの就職理由、尊敬衝撃の有名上司とはまさかの大物金融マンというもの。都知事選出馬では選挙を政治を愉快な仲間たちと共に盛り上げ楽しみきった石丸氏、そんな人物がそもそもなぜ銀行に就職したのか、会社を辞め市長になるとき周りの反応はなど、これまであまり明かされてなかった石丸慎二の過去が今回本人の口から多く語られました。該当シーンをまとめましたので見ていきましょう。石丸さんの銀行時代の話ってあんまり表に出てないですよね。してないかもしれないですね、うん、いやだからまあ、 差し支えない範囲ですけど、私自身も興味あるので、今聞いてみたいですね、本当に、はい、ぜひぜひ楽しみにします。各金融マンだったんですか、はい、なんかあの結構銀行に入るキャラに見えないんで、うん、そもそもなんで銀行入ったのかとか、どんな仕事してるのか、めちゃくちゃ硬い感じじゃないですか。うん、まあ、硬いけど、硬いし、なんか銀行っていかにこう年功序列だとか、はい、そういう稟議を通すとかって求められそうなので、うん、なんか石丸さんだとなんかいろんなところで切れまくってそうな感じがあるのでなんか1年ぐらいで辞めちゃってもおかしくないんじゃないかっていうイメージを勝手に持ってるんですけど、あれが先人の見てる顔がキャラなのかどうかも含めですけど、はい、そうどんな銀行、なんで銀行入ったんですか、そもそも。安定して稼げるから。あ、結構じゃあ職業として入ったっていうか。そうです。あ、でも安定して稼げるっていうのに石丸さんって魅力を感じるキャラ、うん、そうです。僕はそれを目指して大学に入ってで就職したっていう。え、それお父様とかの影響ですか。そうです。家にそんなお金がなかったんで、なので本当はというか、あの無邪気に高校生の時は医者になりたかったんです、憧れが。クビにならないから、はい、うん、クビにならない、その時は純粋です。医者というものに興味があって、うん、でも理系に行くかどうかだった時に、うん、理系は院まで行かないといけないし、医者じゃないにしても金がかかるなと思って文系を選んだ、うん、で文系の中でも経済学部っていうのは一番就職しやすいんじゃないかなっていう、うん、それです。で京大の経済学部行って、はい、でちょ、めっちゃ意外です。すごい堅実ですよね。最近のギャンブラーみたいな。そう、最近の振る舞い見てるとそんなの気にせずもリスク取ってみたいな。自分の人生の中であの一番リスクとリターンのバランスがいい道で、で金融受けて、で金融の中で銀行、信託、証券、生、損保 の、うん、あの1、2社ずつ受けて、うん、8社ぐらいしか受けないんです、僕、就職活。受けたのも金融ばっかりだったんですか。金融しか受けないです。へぇ、他は全然、あの面接は一切、ま、あのペーパーテストぐらいなんなんエントリー資料から出したかもしれないですけど、安定して稼げる頃には金融に絞って、はい、で上位にしたとぐらい、あのなんか所得が明らかに高いじゃないですか、うん、なんか四季報とか出てくるの、うん、フジテレビとかも高いじゃないですか当時。ああ、でもその安定感という意味で安定感ないわ、はい、安定感という意味で、ね、はい、た時になんか自分があと、まあ、経済学部で勉強してたのもあって統計とか、うん、だったら金融機関だなっていう、うん、結構その銀行でもその、まあ、法人営業したりとか、はい、まあ、こうそのアナリスト的なこともあったりとか、はい、具体的にこうどういう仕事をするかとかまで見えてたんですか。入った時には全員総合職採用しかなかったんですよ、うんうん、我らの時代は。で入った後に3年目ぐらいでキャリア選択進路調査みたいなのがあって、うんうん、そこでアナリストの方を選んだっていう、うん、それなんでなんですか。面白そうだったから。そう、あの経済学部で統計学とかをやってたんで、はい、どうせならそれ使って仕事したいなっていう。あ、そういう感じでね、はい、なんか意外とそこなんか一個一個一手ずつ着実に刺しに行ってるんですよ。なんでそんな、ごめんなさい、安定元にしたのかっていうのはご実家の、まあ、お父様の影響とか以外に何かあるんですか。
いやもう単に金で苦労したくないなっていう、お金持ちになりたいというかお金で苦労したくないっていう思いな、超莫大な金何億とか得るよりも、うん、定期的にある程度、うん、幸せに暮らせる金が入ってきてほしいわっていう、そうなんですよ、衣食住に困らないような生涯を送ろうっていう、ね、どこでめくれちゃったんですかいやいや、めくれてないと、そのままですよ、そのままなんですか、今も安定求めてるんですか、今もまあ安定というか、衣食住には困らないようにはしようと思って、へえ、もしろ、ね、ちょっと銀行時代から今に至るまでもうちょっとこう詳しく紐解いていきたくなりましたけど今の聞いてたら、で、まあ、数ある中から三菱東京 UFJ ですよ ね、はい、すね、三菱 UFJ 東京かな、東京三菱銀行だったんですよ、そうだそうだ、東京三菱銀行、あ、逆だったのな、はい、に UFJ がくっついて、三菱東京 UFJ 銀行なんです、一番長い時に入りました、なんでそこにしたんですか、一番大きい会社だったからです、業界で銀行の中で三メガの一番にいるなと思って、ね、キングオブ安定企業ということで、ね、はい、なので迷わずそこにしました、まあ、そうですね、銀行の三菱グループのね、はい、中核企業に、はい、行って一番安定感が高いかなと思って、めちゃくちゃ意外すぎてちょっと突っ込む言葉がえ、じゃあ石丸さんは当時はもう半沢直樹みたいにこう上司にもう噛みついたりとか、うん、そういうことはあんまなかったんですか、うーん、時々しかしてないですね、時々してたんですか、時々、うん、どんな時してたんですかそれ、例えば今日もカバンそうですけど、うん、リュックサックを背負ってたのを注意されたことがあるんです、うん、あ、はいはいはい、確かに注意されそう、20年前は、うん、みんな手提げのカバンが当たり前でリュックサック背負ってる人いなかったんです、うん、入社したんですね、はい、うん、結構髪型も細かく指導されるとか言われたりしますよね、その時にどう考えてもリュックサックが便利だと思って、うん、リュックサックをいや一応なんかビジネスにもなんかそんな浮かないようなスーツ着て背負えるようなリュックサックだったんですけど、うん、それをなんか上司に注意されたことがあって、うんうん、なんて言ったんですか、それなんだって言われてリュックサックですって言って、うん、爽やかに、うん、それで会話を終わらせましたそれ何年目の時ですか、1年目とかじゃないですか、いや結構やっぱなんていうか納得いかないとこは昔からちょっとそういうとこあったんだろうな、うん、だって、うん、何を注意してるのか意味がわからないな、何がダメなのかみたいな、でもそこであえてそれ以上は追撃しなかったです、上司はあ、おおみたいな、うん、おお想定してない返答だったのでそこでいやいやすいませんみたいなね、ダメですかとか言うんですけど、ダメですかとも聞かない、リュックサックですこれ以上突っ込むとヤバそうってなったかもしれません、すごいやっぱ石丸工務の原型あるな問いに対して明確に答えた、どんな就活生だったんですか、ちゃんと面接したんですか、次石丸くんって言われるじゃないですか、ああでもおかげさまで、うん、内定はすんなりもらえました、ね、うん、やっぱり大学名と当たり障りのないコミュニケーション能力があれば普通に入れるんですよ、金融機関って、うん、当時あれですか、まだリクルーター制みたいな、一般回路できました、リクルーター制のところもあれば、はい、三菱は違いました、もうちゃんと完全オープンで、へえ、はい、なんてこと、石丸くんうちに入って何がしたいんだねって言われたら何て答えてたんですか、なんか銀行員として頑張りたいです爽やかに、でもそこはエッジを聞かせなくていいんですよ、うん、もう大学名でここまで来てるし、 あとはネガティブチェックなんですよ、じゃあエッジを聞かせない方がいいぐらいなわけです、これね、いやそうっすね、自分はでもゆくゆくは頭取になりたくてとか言うと、うん、あ、こいつダメだとなる、なるかから普通に受け答えができればいいんで、うん、ニコニコ笑顔で、あ、はい、自分は金融を勉強してきて銀行のこういう業務に、うん、興味があります、うん、まで言えば OK ってなる、趣味は何だねって言ったらどうするか、そんな会話今あの時なかったんじゃないかな、ないのかそういう会話は、うん、じゃあ今の話聞いてると、はい、石丸さんってそれをそういうコミュニケーション取った方が得だっていう時はそういうコミュニケーションをするって意識があるわけじゃないですか、はい、今やってないってじゃあ意識的にやってるってことですか、その構文は、まあ、構文は俺が最近国語学的に、ね、分析してますけど、勝手に僕でね一つコンテンツをね、ネタコンテンツを使われてる、勝手にサムネイルで石丸さんの写真使ってる、本人出ませんって書いてあるよだからさ、文法とかレトリックと、俺国語やっぱ好きだから、うん、映像で言葉使ってきたからね、だから文法とかレトリックを超細かく分析すると何事も面白いんですよ、うん、でも石丸さんの分もね面白いんだけど、まあ、それを置いといて、じゃあ今やってるの得だと思うからやってると、うん、そうですね、何にメリットデメリットがあるのかってのはやっぱり考えますよね、だってマスコミと話すときに今の就活生みたいに、うん、はい、いやそうですよね、大変でした、そうで、ね、嬉しかったですって言うわけじゃないですかそうそうね、首相なね感じで、うん、でもやらないのが得だと思ったからやらないってこと、やらない方が得だと思ったからってい いうことだ、それだけですね、自分がどうしたいというよりももっとなんか合理的な感じです、はあ、損得の感情です、損得好き嫌いじゃなくて意思があるってことですね、そこにね、嫌いでもニコニコしてなきゃ通らないと思ったらニコニコします僕、うん、はい、だからそういう人なんだな、
俺じゃあその今就活の話もありましたけど、銀行十何年いらっしゃったんですよ。15年ぐらい、ね、15年間も基本的には退職間際も、割とそうあんまり喧嘩するわけでもなく、ああ退職の時にはむしろなんかものすごいサポーティブに送り出してもらっちゃったんですよ。だってどんな感じだったんですか。ニュースを東京で見て、地元の市長選挙がないかもしれない、うん、で絶対選挙やらせるべきだと、やるべきだと思ったんで、はい、会社に選挙出るために会社会いますって連絡したのが選挙の1ヶ月前なんですよ、はい、7月の8日だったかな、うん、でその電話の翌日に上司とか、あその当日か、上司とかが分かった、もう後の仕事は全部引き取るから、うん、で急いで選挙の準備しろっつって、残りの期間全部仕事を抱えてたんですよ。明日の仕事も来週の仕事も、うん、全部上司とか同僚が引き取ってくれて、で残りの月末の退職日まで有給の消化で過ごさせてもらったんですよ、うんうん、めっちゃいい会社じゃないですか。めちゃくちゃいい会社だったんだなと思って、最後の最後に分かりました。普通なんか一発切れそうなもんですけどね。いや むしろ逆に部長とかも本当は止めないといけない立場なんだけど、うん、お前だったら何かやってくると思うから頑張ってこいって言って、めっちゃ応援される。いや僕も怒られるかなと思いながら挨拶に行ったら、怒られもしないし小言すらもないし、いいじゃん、面白そうだし期待してるっていうふうに売り出してもらった。あの時無風で秋田方氏が農選挙で市長決まりそうだったから出るって言ったんですよね、はいはい。でも選挙が別にその着々と準備して秋田方市長になろうと思ったわけじゃなくて、それこそその農選挙になってたので動いたってわけですよね、はい、そうです。もしそこからその事象が起こらなければ、うん、今もまだ銀行員だったかもしれないですか。だと思います、はい、あそうなんです、ね、だから秋田方市でちゃんと選挙が行われていたら、はい、まだ銀行マン石丸として、はい、次はシドニーあたりにいたかもしれないですよね。そうですね。じゃあ別に銀行員の仕事にこうなんかもう飽きてたとか、うん、もう飛び出したいっていうそういうネガティブな理由っていうのはあんまなかったわけですか。なかったですね。銀行もだし金融という世界がすごい好きだったんで、なんかこう刺激的だし、はいはいはい、合理的なんですよ、うん、だから自分の感性としては政治よりよっぽど合ってます、うん、気持ちがいい、好きですっていう、デジタルなんで合理的だから、はい、感情も含めて合理的なんですよ、うん、マーケットの反応も含めて、うん、ってなった時に政治のよくわからん無造無造の感情、うんの力学に比べたら分かりやすい、うんうん、僕は金融の方が合ってるなと思います。ストレスがない、はい、また戻ることもあるかもしれないですか。いやーでも今さら戻れる仕事があるのかなっていう、うん、もう離れて久しいですし。いやもう今のキャラで来られたら全員落とすでしょ。そうですね、さっきのね、いやでもさっきのチェックで、でもあの個人のお客さんめちゃくちゃ連れてくるかもしれないですけど。そうね、はい、そうね、あのリテールだったよね。そうね、プライベートバンクだったらそうかもしれないけど。そっか、じゃあ15年やってて、後藤さんの初めの質問に向かうものですけど、半沢直樹的な場面っていうのはそんななかったんですか。まああれずっとやってたら会社居づらいです、ね、普通に考えてでちゃんと業務はやってたんですね、粛々とね、はい、ですね、うん、でもあれですよ、後藤さん、ニューヨークに行くって、はい、比較的そこそこ中でも、だって俺のイメージよ、銀行ってメガバンクって1万人取ると、で入った瞬間に俺が聞いた都市伝説よ、こう入社会で1万人いるじゃないですか、中にそっと100人ぐらい詰められて、上の席から見たまえ、あの9900人は君の兵隊だって言われて、もうそこで選抜されてるっていう都市伝説聞いたんですよ。その選抜されて100人がニューヨーク行くわけじゃないですか。大おおむね合ってます解釈。いや、うん、私は別に銀行にいたわけじゃないのでそんなに答えるほど知らないですけど、いやそれはさすがに都市伝説じゃないかなという気はしましたけど、ちょっと今こうあの古代しましたけど、ただやっぱりあのニューヨークって聞きますよ、まあ、常識的に考えてニューヨーク行ける人数っていうのは数、うん、ものすごく少ないわけですし、うん、金融機関においてニューヨークっていうのはやっぱり一大地なわけなので、うんうん、やっぱり、うん、相当な選抜がなされてるっていうのは常識でしょうね、うん、何が優秀だったんですかニューヨークに至る前、何やったんですかニューヨークの前は。アナリストです、はい、債券市場のアナリストで、その前があのマクロのエコノミスト、ずっと分析業をやってたんですね、うん、でそのキャリアを踏んでる人が会社の中でこの世代では自分以外にいなかったんで、エコノミストとアナリスト両方できる人だってことですか、はい、なので、はい、あニューヨーク駐在とかでアメリカ大陸カナダからチリまで丸ごと担当してこいっていうのにちょうどよかったんじゃないかなっていう、あそっかのエコノミストとアナリスト両方できるから全部分析してこいみたいな、そうなんですよ、あのちょっと境目が分かりにくいかもしれないんですけど、為替のアナリストってマーケット、うん、と金融市場の分析なんですね、うん、上がるか下がるかっていう、うんうん、ドタバタを見てる、はあ、一方でエコノミストってもっとこう、何見てるんですか、
静かな感じなんですよ、生態というか落ち着いた現象を、それこそデータも月次だったりしますし、雇用統計とか、そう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 、景気がどうなるかっていうことですね、はい、っていう大きな流れを見てるのがエコノミスト、うん、その両方やってた人間って意外にいないんですよ、うん、はい、ずっとそれこそトレーダー上がりのマーケットのアナリストっていうのは結構いらっしゃいますよね、でもこの両方を踏んできたっていうのが、うん、あの銀行では珍しかったので、多分そのあたりを評価してもらったんじゃないか、うん、そういう経験珍しいんですか。うん、あのゼロではないですけど、うん、そうですね、比較的少ないかもしれないですね、うん、何でもかるから行ってこいと、うん、そうですね、一人で全部できそうだっていうのが良かったんじゃないですか、ね、さあエコノミストと同じ人やるって自分で希望したんですか、たまたま巡り合わせですか。巡り合わせですね。エコノミストは希望してそこの部署に入ったんですけど、その後は自分の上司がボスがずっと連れて渡ってくれたんですよ。自分が次に行く部署に石丸を連れて行き、で次のところはニューヨークはそのボスが送ってくれたんですよ。結構ボスにもちゃんとハマるタイプだったんですね。ちゃんとハマんなそうじゃないですか。あの多分名前はご存知だと思うんですけど、はい、内田和人さんっていう、はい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 、え、あの業界では超有名な方なんですよ、はいはい、その方が自分がエコノミストのチームの時にいた僕を連れて債券市場の方にもう連れてってってもらい、そこからニューヨークに為替アナリストとして送ってくださったっていう、その人の薫陶を受けながら、そうですね、そうなんですね、はい、結構有名な方、でも市場部門で本当にど真ん中に、もうでも対抗されてますよね。そうですね、銀行は、はい、うーん、で、どうしてニューヨーク何年ぐらいいたんでしたっけ。4年半ぐらいですね。4年半か、はい、2000、あ、さっき何年って言ったの、16年挟んで、16年の時は言いましたね、16年の前後4年ですね。あ、まあ、やっぱ旗から聞いてるとやっぱ腑に落ちないんだよな、やめたとこがな。いかがだったでしょうか。石丸氏は安定して稼げそうだったからという理由で銀行に就職していました。そう思うに至ったのは、育った家庭環境が決して裕福ではなかったからとのこと。しかし銀行員時代のアナリストという職業は石丸氏にとっては適職だったと言えます。なぜならば、以前サワヤンゲームズとコラボした際、世界的に有名な性格テスト MBTI 診断で石丸氏は指揮官タイプ ENTJ と判定されていました。この性格タイプに向いている職業がアナリストというわけです。また他にも営業、弁護士、裁判官、政治家、社会活動家、プロジェクトマネージャーにも向いているとされております。このことからも、過去も、現在も、石丸氏は、自身の適職を自ら選び、その道を進んでいるように思います。そんな石丸氏ですが、東京都知事選挙の期間中に、三菱 UFJ 銀行前で演説をした場面がありました。自身が所属していた会社の本社前ということで、いつもとは一味違う特別な演説となりました。今回はこのシーンを、振り返って見ていきましょう。金利がつくみたいなキャンペーンやってますよ、ね、えらい盛況で、いやー、なんとも立派なビルですね。きっとすごくいい会社なんでしょう。どこかわかんないですけどね、いい会社なんだろうな。もうちょっとで凱旋者来ますんで、もうしばらくお待ちください。影入ってもうちょっとお待ちください。ここの通りがこんなに生まれることってあるんですか。すごい珍しい現象だと思いますよ。だって銀行のこっち裏側なんで、入り口って反対側なんですよ。本店の入り口はあっちの通りで、職員の通用口は向こう側なんです。なのでここは入れるのかな。
一応入れるの。でもこっちから入る人ってめったにいないと思います。いや、この時間どうしよう、マイクも使えない。そうですね。今日皆さん平日のお昼ね、なんかそれぞれお仕事があったりされるのかなと思うんですが、ごめんなさいね、お昼休みね。そう、銀行員、あ、有給取って、有給取って素晴らしい、ナイス有給。丸さん当選しなかったらもう日本終わりそう思ってきました。あ、そうだ、よっしゃ、頑張ります。銀行って昼休みが本部もかな、本部も多分そうなってましたけど、三部制みたいなんですよ、三交代ってやって早いでしょ、多分11時台、12時台、1時台ばっかり。じゃあ、もしかしたら古巣の方たち、ここ通り見られるかもしれない。普通にやってはキッチンと思う。あ、向こう側ですか。はい、実際もあの辺のキッチンカーブがあった。来ました。ちょっと僕もそっち入ってもらって。おじゃみすか。多分ね、僕結構ここに同化しやすいタイプの人間なんですよ。こういう人たくさんいますよ、ここ。あ、もう来た。来ましたね。あ、信号がか。ありがとうございます。あ、来た。さあ、来た。待ってました。待ってました。本人に迎えて。待ってましたよ。なんと一番のピンチ候補者本人が頑張れ、しまる、応援してるぞ。迎えてくれました。どうもありがとうございます。皆さんお疲れ様です。そして大変長らくお待たせしました。もう間もなく始まります。今ちょっとステージの準備をしておりますので、もう数秒お待ちください。いや、今日は日差しが強いですね。皆さん熱中症と日焼け気をつけてください。もうなんか結構この数日で日焼け止め塗ってるんですけど、やっぱり日焼けしてきました。日に焼けるとなんかこう疲れもたまるみたいなので、はい、これからね、まだまだ本格的に暑さがやってくるところ、疲れてる場合じゃない。日焼けでも皆さんご注意ください。もうできる。本当にたくさんの皆様にお集まりいただきましてありがとうございます。さあ、準備も整ったようでございます。ではまずご本人から自己紹介をお願いします。皆さんこんにちは、石丸真嗣です。この度東京都知事選挙に立候補しました。まずは私から自己紹介という名のお礼の言葉を送らせてください。前の前の仕事、とある銀行で経済を分析するアナリストをしていました。一番最初に配属されたのは兵庫県の姫路支店です。そこで法人営業を2年半ほど経験しています。そしてその後、いよいよアナリスト、調査分析をする部署に移ります。最初に携わったのはマクロ経済の分析です。業界としてはエコノミスト。そしてその後移ったのが債券市場。債というのは国債とかですね。アルファベットで言うと JGB、 懐かしい。債券市場のアナリスト、それを務めた後、今度は為替のアナリスト、これを経験しました。私が知る限り、マクロ経済を見て、そこから金融市場を分析する、こういうキャリアを組んだリサーチの人間、かなり少ないです。他に私が知る限りはなかったなと。そしてその終盤で4年半ほどニューヨーク駐在を経験しました。
ニューヨークに為替アナリストのポストを作るからお前が行ってやってこい、ぶち込んでいただいて、何にもない中一人でたった一人のチームを立ち上げる、そんな仕事です。担当したのはカナダからチリまで、アメリカだけでも合衆国だけでもものすごい広さ、そしてブランチの数もたくさんあったんですが、加えてカナダからメキシコ、パナマ、ペルー、コロンビア、ブラジル、アルゼンチン、チリまで合わせて9カ国をありがたいことにたった1人で任せてもらいました。ニューヨーク駐在は日本の労働基準法関係ないんですね。いや本当に死ぬほど働きました。なんて会社だ。そんなことを思った時もありました。しかし振り返ってみればそれこそがかけがえのない自分の力に、そして財産になったと間違いなく自信を持って言えます。その意味で私石丸伸二の武器、何よりも経済を知り、そして経済の力が使える、それが私の強みだと考えています。よってこの度の東京都知事選挙を経て、これまでにいなかった初めての経済を知る人間、経済が使える東京都知事を目指すことをここに宣言します。どうぞご期待ください。経済を知る石丸伸二だからこそのお話です。それでは政策についてお願いいたします。昼休みもう30分か15分か経過していると思います。皆さんの大事なランチを確保していただくために、ここはキュッとまとめていきます。これから大事なのは経済です。ただでさえ日本は人口が減少していく、そうした時一人当たりの生産性、これを高めるしかこの豊かさを保つ術はありません。だから必要なのが成長戦略。これまでもいろいろと打ち立てられてきました。今回改めて経済人私石丸伸二が改めて提起をしておきます。経済の力を高める、その成長戦略の要として、やはりここは教育への投資、ここに注力します。その中でも一つだけすごく具体的な施策をお伝えします。ここだけは思いっきりばらまきます。どこ？昨日の YouTube で話をしました。東京都内の公立高校、東京公立高校186校、その全ての生徒会長に100万円ずつ渡します。生徒会長の裁量として自分で考えて、高校のために一番良い使い方、面白い使い方、これを考えてみてもらいたいと思います。なので皆さん、関係者に、高校生に伝えてあげてください。もうすぐ生徒会長選挙があるはずです。次の生徒会長、おそらく今の2年生、来年度100万円を何に使うかもう考え始めてくださいと想定しているのは186校、その中でもせっかくなら市場原理を動かしたいと思います。この中でコンペをして、一番面白かったところさらに倍、これを毎年繰り返していく、それだけで学校が盛り上がります。それに興味を持つでしょう。そこから日本の成長がまた始まっていくんだと信じます。なのでこれが私の小さくはありますが、とても広がる成長戦略だと捉えています。なのでここで
公約として皆さんにお伝えしました。言い方を変えておきましょう。私、石丸伸二が東京都知事になった暁には、すべての都立高校生徒会賞100万円渡します。待っててください。楽しみにしててください。皆さん、お昼のお忙しい中、そしてめちゃくちゃ暑い中、本当にありがとうございました。ぜひここからどんどん盛り上げて、日本の政治一緒に変えていきましょう。今ならマジで変わります。今まで私、変わらないと正直思ってたところあったんですけど、4年前から変わり出してるなって感じます。これできますよ。こんなにワクワクすることなかなかないんじゃないですか。そしてこれまでのつまんない政治をもう終わらせて、面白い政治を次の世代に僕らが大人の責任として渡しておきましょう。やりましょう、やりましょう。ありがとうございました。ナイス銀行。本当にありがとうございました。感謝しかないです。自分が秋田方市に戻って市長になれたのも、金融としての経験、銀行員としてのキャリアがなかったら絶対になかったです。感謝しかない。ありがとうございました。皆様どうもありがとうございます。たくさんの応援をありがとうございます。どうもありがとうございます。皆様どうもありがとうございます。石丸伸二出発してまいります。どうもありがとうございます。石丸伸二応援していただきありがとうございます。皆様ありがとうございます。いかがだったでしょうか。この演説の様子を見るだけで、石丸氏が古巣に対してお世辞やパフォーマンスのために言葉を発しているわけではないことがよくわかります。素直な思い、心からの感謝があってこそでしょう。だからこそとっさに、ナイス銀行という一言が出てきたに違いありません。皆さんは今回の石丸氏の話、どう思いましたか？よければコメント欄で意見をお聞かせください。今回も最後までご視聴いただき、ありがとうございました。I want you, baby, pop.